皆さんこんにちは、むちょと申します。あの濃厚インブリード馬が初勝利ということでですね、いやもう血統界隈ではね、話題の一頭っていうのが爆走してくれました。いやこれはやはりそのインブリードの効果なのか、こちらのサダムオプシスさんですね。まあ私のチャンネルでもね、何度か取り上げてる一頭ということになっておりまして、なんとですね、本馬はルーラーシップかけるカレンオプシス、その母父はサムライハートっていうことになっておりまして、なんとですね、あの名品エアグルーブの 2×3 というね、強烈なクロスの持ち馬ということになっております。いやもうね、現代競馬で言えばね、サンデーのクロス馬がたくさんおりますけれども、まあそれでもね、デアリングタクトやエフフォーリアのような 4×3 のねクロスであったり、まああとはあってもね、3×3 ピコちゃんブラックなんかね、まあ持ってるクロスがまあマックスみたいなところがあるわけなんですけれども、いやそのね限界を超えて作ってきたのがこの糸だったと。さらに言えばね、まあやっぱりシュボバのクロスっていうのはね、結構の数行われるにせよ、やっぱこういう牝馬のクロスっていうのもね、また貴重なところがあるでしょう。まあやっぱりね、エアグルーヴ級の偉大な牝馬でないと、まあ難しいところかなと。本馬のようにですね、3区から小馬を何頭も出したりですね、まあほんとね、本馬やシーザリオ、そしてウィンドインハーヘアといったね、まあレジェンドたちにしかできないゲートっていうことになります。まあとはいえね、作ってくるにしてもやっぱりウィンドインハーヘア見てもね、まあ 4×3 とかっていう段階からでしたから、まあやっぱりね、ちょっとこの 2×3 イヤグルーヴから見れば息子と孫がね配合されてるっていうことになるわけですからね、まあこのサラブロッドの世界じゃないとなかなかね実現しない血量っていうことになってくるでしょう。まあただほんとね、いやまさにこのエアグルーヴの血がね、その強烈な分だけちょっと覚醒したのかなっていう走りではあったかなと。まあ少なくともあの走り見てるとね、そんなに悪影響はなかったのかなっていうふうには思いますね。まあデビュー自体はね、3歳の未勝利6月っていうことでね、まあ遅くはなりましたけれども、こうやって2戦目で一変して勝ち上がりっていうのを決められたわけですからね。新潟のね、長い直線、ダントツのね、一番人気ロストシークレットが抜き出したところに、外から一気の強襲、もうあの姿はね、イヤグルーヴの一応ステークスが思い出されたのは私だけではないでしょう。いやーいい数足でしたよ。これがね、濃厚インブリードの賜物なのかと。まあここにとどまらずですね、まあまだまだ上のクラスでもやれそうだなっていうものを個人的には感じたわけですけれども、まあただ不思議なもので、なんか 2×3 ってこう数的には多いであろう 3×3 以上にですね、なんかこういう怪物的な馬がこう歴史的に見てもポツポツ出ているような印象はありますよね。まあそれこそですね、あのエネイブル、もう日本馬もね全くもってかななかった凱旋門賞2連覇の世界的名品なんかもですね、実はサドラーズウェルズの 3×2 っていう強烈なクロスを持っておりました。そしてね、まあ日本関係で言えば、あのノーザンテイストなんかもこのクロスを持っていると。現役時代はフォレ賞勝ち、そしてね日本に導入されて10度にわたるねリーディングサイヤー、本当に日本に大きな貢献をしてくれた本馬はレディアンジェラという馬の 3×2 っていうことになると。さらに言えばですね、本馬はそのサダムオプシスと同じくその牝馬の 3×2 っていうことにもなると。まあワンチャンね、本馬をこうイメージしてこの配合してきたっていう可能性もあり得るんじゃないかなっていうふうには個人的には思ってしまいますね。またこの牝馬クロス以外はどこも重ねてないクロスがないっていうところも、まあ、ちょっとポイント高いですよね。もう純粋にね、このクロスだけを生かしたいと。もうこれでも結構強烈なクロスですからね、さらに入っちゃうとちょっとアクシデントの可能性も高まるっていう見方もできますしね、見た目的に言っても本当美しいところがありますよね。結構これまでっていうのは、実はそのエアグルーヴクロス自体はね、ザ・サンデーフサイチなんかでもね、エアグルーヴとゼンマイカーリーパッションのクロスなんかはね使われたりしたんですけど、やっぱどうしてもねサンデーのクロスもねさらに入ってしまうっ
っていうケースなんかも多くて、ちょっとね混みすぎてるというか、純粋にその牝馬名牝クロスだけとはやっぱりいかないケースっていうのもあったんですよね。いや割と個人的には冗談じゃなくね、結構このシンプルにこれだけだったっていうのは、いや勝利にも大きかったような気がしてしまいますね。完全妄想ですけれども、まあですからなんとなくねサンプルが少ない中で言うと、本当怪物的なね馬がポツポツと誕生しているなっていう結論ではあって、いやぜひともね本場もそのノーザンテイストエネーブル級とまではねちょっとハードルが高すぎる話でありますけど、いや重賞とかに手が届いてほしい一頭、まさにショーバっていう意味でもね、これ地味に おばあちゃんもピラミマですからね、スワーブリチャードの謹慎っていうことにもなりますから、かなりのねその勝馬としての血統的価値も高いまではあるんですよね。まあそのノーザンテイストの例なんかもありますし、いや本当ね先々まで興味深い一頭になってくると思います。さらに言えばですね、実は本馬には現2歳に前提なんかもいたりすると、もうすぐさまねコメント欄では反響が起きておりますけれども、今度はねお母さんを所有する金さん自身がまた所有ということでね、まあもうこれは明らかにですね、こうノーザンファームさんがどうこうというよりは、やっぱりこの馬主さんの鈴木さんがですね、まあ狙って作ってる配合なんだろうなっていうのは感じるところで、逆にノーザンはもう3×3 のクロスですらほぼいないですからね、もう 4×3 からっていう方針はね明らかに感じているところで、ただやっぱりこういうヨタク馬に関してはね、もちろん馬主さんが勝馬っていうのを選ぶわけで、まあこういうねロマンのあるクロスを持ったノーザンファーム生産育成馬っていうのがまあ誕生できたのかなと、まあ地味にやっぱこれっていうのも大きくて、本当ロマンを突き詰めたクロス馬とかってやっぱりこうどうしても日高生産でね多いというか、やっぱ勝負にこだわりすぎないところもあるんですけど、やっぱノーザン生産育成はもうバリバリ勝ちに行くところですからね。まあでもエアグループではないですけど、確かにねこうダイナカールクロスに関しては結構ノーザンファームさんも積極的には行っている印象で、アイムユアーズなんかもう相当なクロス馬が出てますよね。なぜかこのお母さんには相当積極的で、ドゥラメンテ配合されたスワーブエルメはキングマンボの 3×4 に、サンデーサイレンスの 3×4 に、フェアリーキングとサドラーの 3×5 に、そしてダイナカールの 4×4 まで入ると。他にもリアルスティール配合されたね、ボレトンクールは、やっぱりモネバシアとキングマンボのクロスやサンデーのクロスが作られていると。まあ先ほど言ったように、明らかにあんまり強いクロスは避けている印象のある牧場だったんでね、もう外国商馬なんかも、どんどんね、ドレフォンやらハービンジャーやら、購入している中でわざわざこうやってね多重クロスになる馬をね、いや配合し続けてるっていうのはちょっと特別感を感じる一頭ですね。というかやっぱり名牝のクロスっていうのはかなり意識しているのかなっていう印象はあって、このバトルハーデンとかだってキングマンボとモネバシアの全兄弟 3×2、まあ、つまりはミエスクのクロスを作ってきたということでね、まあこういうねダイナカールやらミエスキやら日本世界を代表するね牝馬を交わせるっていうことには、まあちょっとプラスのね影響っていうのを見ているのかもしれません。まあレイドールのねウィンドインハーヘアなんかもやっぱディープ配合が一番多かったですしね、まあこのクロスに関してはね必ずしもいい方向に出たとは言いづらい結果になっておりますけれども、ただ個人的にはやっぱりそのあくまで現役時代のね能力がこう引き出されるっていう風に見るならば、やっぱこうエアグルーヴとかはねもうバリバリ日本で G1 勝った馬ですし、まあそれはシーザリオとかも同様で、やっぱそれが引き出されていい方向に出る可能性はあるのかなっていう風には思いますけどね。あくまでウィンドイハーヘアはヨーロッパでバリバリ走っていた馬ではあったんでね、そこでサンデが注入されて初めて日本のスピードにも対応できたのかなっていうところではありましたから、まあいろんな理論はあると思うんですが、個人的にはねちょっとこのエアグルーヴクロスやシーザリオクロスにはまあ大きな期待っていうのをしているところです。ということでですね、新たな濃厚クロスのスターホース誕生か、いやサダムオプシスさん、いや非常にね先が楽しみになる初勝利だったんじゃないかなと思います。少しでも参考になって嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。よければチャンネル登録お願いします。